私は一度だけお父さんに連れられ、バルは行ったことあったっけ？うん、僕が知ってるのはティアナ村とこの辺りだけだ。でも地図をマナの木に着くまで絶対にヒナを守るから。村で一番剣の得意なバルだもん。今日、ヒナが行った時はロングレンってどんな場所だった？風が気持ちいいところかな。ティアナの海の風とはまたちょっと違う感じで。そうなのか。今からワクワクしてきた。私もダメだってば。でもやっぱりバルがいいだ。魂の森人としての役目を果たす。ダイヤゴール、これならいける。あと1回、これならいける。よし、倒した。ヒナは私は、うん、いい。さっきのラビ石に変わっちゃったけど、美しい。不思議な色でとても綺麗だね。そうだね。もしかしたらこの旅で使い道とかわかるかな。それなら石は持っておいてもいいかもね。もらうよ。次が最後だ。これくらい朝飯前だね。ワクワク、役立てさせてもらうよ。よし、どれどれ、役立てさせてもらうよ。エンガー任せて。せい、ここだ。サラマンダ、これならいける。せい、ゴールデンいけ。せい、スコー、サラマンダ。せい、この次が最後だ。いける。くさい。ふっ、よし、はい、これが魂の森人の力さ。うん、潮風が気持ちいい。ティアナから見るのとはまた違っていいよね。よし、どれどれ、貴重なものかも。